はい、今日は8日目の様子ですね。今日はもうかなり目に見えて大きくなりましたね。毛の色がだいぶわかるようになってきました。昨日も毛が生えてきたのは分かってきたんですけど、昨日よりも毛の色が濃くなりましたね。顔の表情もなんだかはっきりしてきました。 1,2,3,4,5,6,7 匹ですね。やっぱり 1,2,3,4,5,6,7 7匹います。顔の違いは全然わからないですね。色もみんな一緒に見えますね。育ってきたら違うのかどうかわからないですけど、パッと見白い子はいないですね。キュッキュキュッキュ鳴ってますね。もうあれですね、上に乗っかってももう体が浮いちゃいますね。今度だけ子供が大きいと、完全に子供の上に体が浮いて乗っかってる状態ですね。もうすぐ巣を離してしまうので、最後の2匹一緒の様子かもしれないですね。こうやって考えるとロボロフスキーの子の、オスはちゃんと子育てしてるっていうことですね。これ子供が離れたところに置いてあると巣のところに戻してくれたりしてるので、子育てはちゃんとしてくれてますね。本とか見るとオスはほとんど世話しないって書いてあったんですけど、そうでもないですね。ちゃんとしてますね。個体によるからしないやつもたくさんいるってことなんでしょうけど、
何してるでしょうね。子供があれだけ大きくなってもまだ目は開いてなかったですね。もう目も開いてもいさそうな頃なんだけど、まだみたいですね。眠そうです。じゃあ今日はこれで終わりにします。ありがとうございました。